その違和感はあなたの守護霊からその人との縁を切った方がいいんじゃないのというね、そういった重要なメッセージを送ってきてくださっているサインかもしれませんよ。はい、皆さんこんにちは、かんちゃん住職です。皆様は仲の良かった人と久しぶりに再会を果たした時になんか違和感のようなものを感じるなぁなんてね、そんなご経験ございませんでしょうかね。それは人はね、お互い成長したりとか変わっていくものとはいえ、何かぎこちなさすぎたりとかね、話の話題も噛み合わなかったりした時に感じるあの違和感、その違和感はあなたの守護霊からその人との縁を切った方がいいんじゃないのというね、そういった重要なメッセージを送ってきてくださっているサインかもしれませんよ。そうしたサインは重要メッセージであればあるほど何度も送り届けられることがございます。例えば懐かしい友と久しぶりに再会するにあたって何度も予定を変更されたりとかね、急な用事が入ってなかなか会うことができなくなったりっていった形で危険サインを送ってきてくださった可能性もございます。それでいざね、会ってみるとやっぱり違和感を感じるようなら、その人との今後の付き合い方を考えるべきなのかもしれませんね。そんなの気のせいだと言ってね、気づかないふりをして変わらぬ付き合いを続けていきますと、たとえその相手の人が長い付き合いをねしてきたその親友とかね、大切な友達の親とか連れ合いの旦那さんだったとしましても、あなたを不幸に招き入れられるかもしれません。ではそれがどんなサインなんでしょうかね。そもそもサインがわからなければ誰だって気づきようがないですよね。そこで今回は守護霊が送ってきてくださっているその人との縁を切れというサインについてお話していこうと思っております。よかったらチャンネル登録、グッドボタンもよろしくお願いいたします。またかんちゃん住職の初版本魂磨き開運、ただいま絶賛発売中です。全国書店やアマゾン、そしてこちら新庄寺でもご購入いただきます。詳細は概要欄をご確認くださいませね。それでは行ってみましょう。まず守護霊とはね、私たちにとってどのようなご存在なんでしょうかね。実は一口に守護霊と言った時に、その宗教宗教によって捉え方や考え方がまちまちなんですよね。こと仏教においては守護霊というよりも正しい信仰を収めることで諸天善事に守られ導かれるというふうに教えられます。守護霊というよりもいわゆる守護神とか守護仏という存在として表現されることが多いんです。守護霊という言葉はスピリチュアル系の世界で言われるようになった表現で、宗教的にはね、キリスト教とかあるいは民間信仰の中で語られるご存在でもございます。ただそうした目に見えないご存在がいらっしゃるという意味では、どの宗教もね、これ共通しております。その宗教で教える教えを正しく貫いた熱心な信仰者にだけ守護神や守護仏がご加護をくださるといった考え方で、その宗教を信仰していらっしゃる信者さんに教えられることがございます。私個人としてはね、まあそれが守護霊でも守護神でも守護仏でも、あるいは今あなき大切な親先祖様だったとしてもね、その言い方はそれぞれあるにせよ、そうしたご存在がいらっしゃるという話は、たとえ肉眼で確認したわけではないにしろね、見守り導いてくださる霊的なご存在がいらっしゃると思いますし、そうじゃなきゃね、説明のつかない現象もね、現実に起こり得ますので、私個人とすれば信じざるを得ないと言い切れます。ではそんな守護霊という存在についてはね、仏教よりもスピリチュアル系の世界の方が深く研究を進められておりますし、そちらの方が理論的でね、とっても分かりやすいので、スピ系の解釈をお借りしてご説明させていただきたいと思います。スピ系の解釈で言いますと、私たちについてくださっている守護霊は一人ではないと言います。中心となる霊的存在がおられて、その取り巻きとしてのね、この守護霊が何人もいる集団でね、もう一つの大きな守護霊の輪を形成していると考えられております。守護霊には大きく3種類に分類されておりましてね、一つが指導霊、二つが支配霊、そして三つ目が補助霊という、この3種類でございます。それぞれに役割分担がございます。まず守護霊はその人の才能を司って芸術や技術、勉強やスポーツといったね、特定の分野でその人の能力をサポートしてくれているそうでございます。おまけに指導霊というのはこれ一人ではなくてね、必要なね、この場面場面においてその能力に長けたその霊体がそれぞれね、指導して導いてくださっているそうでございます。ただしそれがね、自分自身が指をくわえて何もしなくてね、守護していただけるなんて安心してはいけません。指導霊のお力添いを授かるためには、守護を受ける自分自身の努力あってのことで、努力するその気持ちや姿勢ってのはこれ絶対不可欠でございます。その努力や意識の大きさに応じて指導霊が導いてくださる、インスピレーションが増えたりとか導かれるお力が大きくなるものでもございます。ということは、何もしないでね、神頼み的に愛にご加護を受けようとするその姿勢や心持ちでおりますと、指導霊からのご加護は弱くなってしまうとも考えられております。そしてこれを指導霊をはじめとする守護霊全般に言えることなんですけれども、私たちの態度や魂レベルに応じて入れ替わり立ち替わりね、
お守護霊様がしていらっしゃるようでございます。怠け心を抱いて怠惰な気持ちのままでおりますとね、お力も脆弱の守護霊に入れ替わられてしまうようですから、私たちはしっかり気を引き締めて自分の足でしっかりとね人生を歩む意識は大切です。また逆にね、努力の結果人間的器が大きくなれば、つまり魂レベルが上がれば、よりお力をお持ちの守護霊がご加護を授けてくださるようですからね、その時その時の指導霊のご存在に感謝をして、よりよく導いていただける自分磨きをしてまいりましょうね。次は守護霊の中でも支配霊と呼ばれるご存在について解説させていただきます。支配霊というのは私たちの運命を制御しておられると言います。私たちが生まれた時にある宿命を持って生まれてくるという考え方がございます。ただし宿命という大枠の中でどういった運命というレールを敷いてね、その運命をたどるのかはね、その人の生き方や考え方によってまるで違う人生を歩むことになっていくもんでございます。そうした運命の端々で支配霊がね、このより良い道へとコントロールして導いてくださっているご存在だと考えられております。私たちが人生の大きなこの分岐点に、ね、差し掛かった時にね、よりお力を発揮してくださるそうでございます。例えば進路の選択を迫られるような場面では、私たちの身近な人を使ってねサインをくださったり、必要なことを見せられたり、その人の口を借りて助言をしてくださるなんてこともあるようでございます。これはね、私自身も経験ございます。お坊さんの修行が始まった若かりし時にね、毎年5年連続である修行に臨んだことがございます。その修行も3年目の修行を終えた時に、次の4回目の修行は数年時間を空けてから臨もうと心に決めておりました。要するにもう少し世間で揉まれてからね、勉強してから4回目の修行に臨もうと考えておりました。ところが私が尊敬する先輩お二人から、それも別々にね、全く同じことを言われて励まされてね、私の背中をねグッとね押してくださったという経験がございます。で、結果的に4回目の修行をね翌年にね臨むことになりました。そしてそのまた翌年にはそのまま5回目の修行を、ね、連続で臨むことができました。その回やってね、全国からお声がかかるお説教師へと駆け上ることができたという経験がございます。あの時お二人の先輩から背中を押してもらわなければね、もしかして今の私はここにいないかもしれません。本当にね、私の人生をね大きく左右する分岐点に差し掛かった時に、あの二人の先輩から同じことをね助言されたというのは、まさにね守護霊からのメッセージだったんじゃないかというふうにね今確信しております。ちなみに仏教ではね、変化と書いて変化の人という言い方でね、この守護霊という役割を解釈されております。皆さん一般的には就職や結婚、人との出会い、物や出来事との出会いや経験、いわば支配霊によってね全部コントロールされていると考えて間違いないのかもしれません。ただしここでもね、そうしたサインを受け取るのは自分自身であるということを忘れちゃいけませんよね。何でもかんでもね、よくも悪くも全ては守護霊にお任せではね、これただの神頼みでしかありません。自分の意思でね、あくまで自分の意思で自分の道を切り開いていくというその覚悟、そして努力が不可欠だということをね、ぜひね覚えておきましょうね。つまり良いご縁に巡り会えるのもね、悪い縁を結んでしまうのも結局は自分自身だということでございます。ただその時々でね、支配霊のサインがあることもお忘れなくです。では最後の3つ目は補助霊と呼ばれる守護霊の存在でございます。補助霊はその名の通り、人生のサポート役を担ってくださっていると考えられております。また現世とね、他の守護霊との間を取り持ってくれていて、私たちの人生の影響力が大きいご存在でもあると言われております。というのも守護霊の中でもね、親先祖あるいは血縁にあたるね、今亡き個人が補助霊としてついてくださっている場合が多いというふうに考えられております。いずれにしてもね、自分自身の意識次第、努力次第でそれぞれの守護霊との関係を深めていけるようでございますので、より良い関係を築かせていただきたいものですよね。また3種類の守護霊、指導霊、支配霊、補助霊につきましてはね、書籍魂磨き開運88ページから第2章のね、守護霊とのご縁を深めて開運するという項目も合わせてねご参照してみてくださいませね。私たちの人生をすぐそばで見守って導いてくださっている守護霊というご存在をね、私たちは念頭に置きつつ、人生出会ういろんな人とのご縁の中でも、ご縁を切るべき人の特徴についてね、こっからはねご紹介してまいりたいと思います。そもそも人とのご縁が切れると思うとね、なんか少し寂しい気もしますけれども、まあ、それだけね、あなたの魂レベルと相手の魂レベルのステージが違うから仕方のないことなんだというふうに思います。
違うステージで生きている者同士をこうやって比べますとね、魂レベルが高い人がそのね、相手に合わせなきゃうまく付き合っていけなくなるもんでございます。というのもあなたの波動が高くなって魂レベルのステージが上がれば見える景色がねこう広がりますし、感じ方も深くなってまいります。ただしまだその段階に及んでいない人にはね、見えていない景色がありますので、言っていること考えていることがわからないという心のズレが生まれますのでね、そこは魂レベルが高い人が相手の目線にまでね下がって合わせてあげないといけなくなります。例えるなら登山ですよね。まだ3合目にいる人が見ている景色とね、7合目にいる人の景色はこれ違いますよね。さらに7合目にいる人が見ている景色と山を登頂した人が見ている景色はこれまた違いますよね。登頂した人は3合目の景色も知ってるし、7合目の景色も当然知っております。そして登頂したからこそ分かる景色も見えております。これがまだ登頂していない人、経験したことのない人には分からない。登頂した人が眼下を眺めた時に見ることができるその景色っていうのは、まあ途中の人にはね説明のしようがない景色が広がっていることだろうというふうにも思います。話が合わなくなったりね、あなたの言ってることが相手に伝わらないのは、その相手の人よりもあなたが高いところに上がった証拠でもあろうかと思います。親がねまだ年はも行ってない我が子の目線にこの合わせて下ってきて、合わせて教えるようにね、何か教えようとした時にあなたが相手の土俵に上がらなければ、つまり気を使って付き合わなければいけないような相手とはどのように付き合っていけばいいのか、その相手との関係にもよりますけれども、全ては高いところにレベルアップしてあなた次第という話になります。仮にそれがねあなたの人生の足を引っ張るような縁だとしたら、縁は縁でも綺麗さっぱり切っていく方が良いのかもしれません。以前こちらの動画、縁を切るべき人が持つ5つの特徴、当てはまったらその人からは離れてという動画では5つのポイントを挙げさせていただきました。その5つというのは、1つ何でも取っていく人、2つ優等の人、3つあなたを不幸な気持ちにする人、4つ言葉遣いが悪い人、5つ人の悪いところしか目につかない人、以上の5つをご紹介させていただきましたけれども、今回はねまた違った視点で5つ取り上げて考えてまいりたいと思います。では行ってみましょう。守護霊からの縁切りサイン5選。1つ目、愚痴を言われなくなる。顔を合わせるたびに何気ないことをぐちぐちつぶやいていらっしゃる人おられませんでしょうかね。口を開けば不平不満ばかり。昔は気にもしなかったけれども、今その人の言ってる言葉を耳にするだけでこうイライラしてきたりとかね、そんなことばかり言ってないでもっと違った捉え方でできないのかななんて感じるような相手は、ご縁を断ち切るべき相手なのかもしれません。昔は気にならなかったのに今は気になるというのはね、これ紛れもなくあなた自身の魂レベルが上がった証拠だと思います。また顔を見るたびにぐちぐち言ってくるっていうのはね、その人はあなたのことをね自分と同類だと思っているからなんだと思いますよ。たとえ何かに不平不満があったとしても、明らかに上の立場の人とかね、精神的に高そうな人には気やすくぐちぐち言えないのと同じですよね。もしそんなことを言うもんならね、まあその人は同調する以前に、そんなこと言うもんではない、そんなこと言ってる暇があるんならもっとできる自分になれるように自分を磨きなさい、しっかりしなさいなんてね、叱られてたしなめられるのが分かってるから言わない、言えないということだろうと思います。ということはあなたに不平不満を口にしてくるということはね、あなたも自分と同じように波動のレベルが一緒、波動の低い存在だと認識してるからなんだと思いますよ。もし相手があなたの人間的器の大きさを見余ってきたとしたら、レベルの低い話に絶対に付き合わないでね、毅然とした態度でご返答くださいね。そうした対応をね見せ続ければね、相手はあなたに愚痴ることもなくなるだろうと思います。ただでさえ人の話を聞くのにね、これパワーがいるのにね、そんな愚痴や不平不満などネガティブなことを耳に入れるだけで、あなたのエネルギーが吸い取られていってしまいます。愚痴る人は誰が相手でもね愚痴に来るもんでございます。そんな愚痴はね別にあなたが聞く必要はないんですからね。同調でレベルの誰かに愚痴に行っていただいて、同調してもらっていた方がね、その人も愚痴れたということでスッキリするでしょうし、愚痴を聞いても苦にならない人たちっていう、そういったね同じレベルの人もいらっしゃいますので、そこの人たちにねそういうのはお任せしましょう。そのうちね愚痴に反応しなくなったあなたから、相手は自然に離れていくことだろうと思いますよ。守護霊からの縁切りサイン5選。2つ目、物が壊れる。今まで使っていたものが壊れるというのはね、ある種の薬を落とし的要素として受け止められたらよろしいかと思います。例えば普段から花見離さず持ち歩いているスマホが壊れてね、その中に入っていた情報も全部吹き飛んでしまったとしたら、これまで繋がっていた方々とは一旦ご縁を切るタイミングなのかもしれません。その中で本当に大切な人とはね、今後も付き合いを深めていくだろうと思いますけれども、その中の大半の人とはこれまでのご縁だったという判断もできるかと思います。そうやって身の回りのものが壊れてしまうのは、
はあなたから発する波動が変わったサインでもあると思います。つまりあなたに成長の機会が訪れているタイミング、サインでございます。スマホの他にも例えばね、テレビ、パソコン、電化製品が壊れるのはこれまでの付き合い方、言い方は悪いんですけれども、古くなった人間関係を切り替えていきなさいよというメッセージが届いているとも受け取れます。実際ね、中途半端な付き合いを続けていた人とのご縁をね、綺麗さっぱり断ち切ったことで金運が上昇したり、事業運とか人間関係のコミュニケーション運が上がったという人もいらっしゃいます。特にスマホが壊れるなんていうのはね、人間関係に大きな変化が訪れているサインでございます。あなたの人間関係が集団単位でガラリとね、大きく変わっていく可能性があると思ってよろしいでしょう。守護霊からの縁切りサイン5選、3つ目は夢中になるものが見つかる。将来の夢とか新たな目標ができますとね、お互いに遊んでる時間がなくなったりしますよね。それでも本当にご縁があれば、約束もしていないのに偶然道端でばったり会えたりとか、たまたま入った飲食店でばったり会ったりとかね、そんな奇跡のような再会が頻繁に続くような時は、今後もつながり合っていくべき大切なご縁というサインになろうかと思うんですけれども、逆にね、予定を合わせようとしてもね、何をどうしてもタイミングがその人と合わなかったりとかね、予定していたことが予定通りことが進まなかったりするようならね、それはむしろ守護霊からの縁切りサインである可能性が高いと思ってもよろしいでしょう。向いている方向がで違ってきた時点でね、それまでのご縁だったということかもしれません。そもそも人生でね、これ夢中になれるものというのは、この人生でのあなたの役割とか使命につながっていたりとかね、現世取り組むべきことにつながっていることがございますので、何か夢中になれるものがあるというのはね、とっても大切なことでございます。夢中になれているものを習得するために、これまでの付き合いを断ち切りなさいよというね、守護霊から縁切りサインが届けられていることがございます。守護霊からの縁切りサイン5選、4つ目は会う頻度が減る。小学校から中学校に上がってね、中学校から高校、大学と、これそれぞれにね、これ進路が別々になることで、当然のことながら物理的にこの顔を合わす頻度が減りますよね。あるいは引っ越しして遠くへ行ってしまったなんて人っていうのは、時たま電話で話することあったとしても、それ以上発展しなかったり、そんな電話での会話も噛み合わなくなったりとかね、そういう風になってくれますと、電話もしなくなってね、だんだんと疎遠になっててしまいます。別に嫌いになったわけじゃないんですけどね、まあ自然消滅的にその人とのご縁が切れる時っていうのは、守護霊からの縁切りサインである可能性が考えられます。また今までは仲良くしていたのに、相手の嫌な一面が見えてね、もう急にね、会いたくなくなってしまうことがあったりとかね、一緒にいて楽しいことをしているはずなのに、なんだか退屈だなぁと思ってしまったりとかね、時間の無駄遣いをしているように感じるなんて時はね、なかなか次はありませんよね。自分から積極的に会いたいとは思わないと思います。この場合もね、自分との波長が合わないから感じる感覚ですので、これまでのご縁として、あなたは違う道に進みなさいよというね、守護霊からの縁切りサインが届いているものと思います。守護霊からの縁切りサイン5選、5つ目は自分を見つめ直す。自分は本当にこのままでいいんだろうか、今は仲間たちと一緒に過ごしていていいんだろうかっつってね、自分探しを始めるような時は、これまでの付き合い方を切り替えるタイミングでもあります。そもそも自分探しを始める時っていうのはね、夢や目標がなくて、今のままで人生に生きがいを感じられなかったりとかね、虚しい日々を過ごしているような、そんな感覚を抱いた時に、私たちは自分探しを始めるんじゃないでしょうかね。今の自分に納得できていないというかね、何かが足りないような気がして、このままでは人生を後悔しそうだなと思う時に、自分を見つめ詰め直すんだろうと思います。そして自分が生きる意味は何だろうかとかね、目的や使命を持って生まれてくるというけれど、それは一体何なのかな、もしかして今とは違う人生があるんじゃないかななんて考えたりいたします。あるいは夢に向かってまっすぐに頑張ってる人を見てね、自分もあの人のようになりたいなと思ったりとか、そういう人生に憧れたりした時もね、自分自身に振り当てて考えたりもいたしますよね。もっと言えば、自分はどんな人間なのかを見失ってしまった時なんかもね、自分を見つめ直すタイミングと言えるでしょう。これも波動が変わったから感じることだろうと思うんですけれども、波動が変わったこと自体、自分で気づけないこともございますよね。それが自分で自分に違和感を覚えてしまう現象でもございます。その結果、自分を見つめ直すなんてことを始めたりするわけでございます。一昔前に若者がよくやっていたのが一人旅ってのがありましたよね。皆さんもの中にもね、これご経験なさったって方がいらっしゃると思います。それに関して私自身も記憶があるんですけれども、私自身もやっぱりね、見知らぬ土地の見知らぬ人の中に入っていくことを目指してね、海外に飛び立ちました。そこにはね、これまでの自分を知らない人たちがいて、自分自身もね、これ右も左も分かりませんので、結果的にこれまでの自分を一旦全てね、リセットするという意味ではね、とってもいい時間と経験ができた
たと思っております。そうした自分を見つめ直す時間を設けられたことで、晴れてお坊さんになる決心が固まりましたし、で日本に帰国したその足でこの富山に戻ってきて新庄寺の副住職として現在に至っております。大きく人生のステージが変わる節目の時にね、自分を見つめ直すタイミングが訪れているものとも思います。それも守護霊からありがたいサインだったと思ってね、今では感謝しております。あなたも自分の人生に違和感を感じられたら、その直感に従ってできる範囲で行動に移されることをねお勧めいたしますよ。ということでまとめ、守護霊からの縁切りサイン5選、1つ目は愚痴を言われなくなる、2つ目物が壊れる、3つ目夢中になるものが見つかる、4つ目会う頻度が減る、5つ目自分を見つめ直す。以上5つ守護霊からの縁切りサインについてご紹介させていただきました。ちなみに切りたくても切れないご縁、あなたにはそんなね腐れ縁と呼ばれるようなご縁ってございますでしょうかね。普通ね、これ腐れ縁といえばね、本当ならば縁を切るべきと思いつつも、関係がね、ずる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 継いでしまって、お互いをダメにしてしまう男女の関係のことを言ったりもいたしますよね。離れようとしても、なぜか離れられない、好ましくないネガティブな関係のことを腐れ縁と言います。また腐れ縁と似たように使われるのが切っても切れないご縁なんて関係もございます。これはね腐れ縁とは違って、単純にね夫婦とか親子のようなねこの家族のような間柄にある人間関係の縁を、切っても切れないご縁ということでございます。ただ縁を切った方が良いと思う人がね、そんな切っても切れないご縁にある相手の場合、これは厄介ですよね。腐れ縁だったらね、依存し合っていた関係をね解消して、で相手と連絡が取れないようにしたりとか、思い出の品を全部ね全て処分したりとか、あるいはもう引っ越して物理的な距離を取ったりすることで強引にでもこの腐れ縁を解消する手立ては考えられるんですけれども、これが家族だった場合ね、あなただったらどうされますか？切りたくても切れないご縁にある相手に対しては、ご縁を切れないんだったら対策法は一つしかないでしょう。あなた自身が成長するしかないと思います。相手のせいにしたり依存していたりしている間はね、何かにかこつけていつまでも悶々とした苦しい気持ちを抱え続けなければいけないことになろうかと思います。親子や夫婦の場合ですと、子は親に、夫婦はお互いの存在に過干渉になりすぎたりとかね、相手の支配から自由になりたいと思ったらその縁を切りたいと思うでしょうし、どちらかが依存していたり、金銭の無心をしてきたり虐待を受けていたりした場合、それが親子や夫婦やねこの家族の関係があったとしても、その人との縁を切りたいと思うことでしょうね。そうした時の対処法は、戸籍の分析とかね、あるいは他の人の養子になるっていったね法律的な手段もね取れるには取れるんですけれども、そこまでの体力や精神力が残っていなかったりすると思いますので、今の現状のままでできる対処法についていくつかご提案させていただきたいと思います。1つ無理に仲良くしなくても大丈夫、2つ気にしない、3つ必要最小限の触れ合いにとどめる。以上3つの意識をしっかりね持っていただくことだろうと思います。相手からしつこくね関わり合いを持とうとしてくるとは思うんですけれども、心の中精神的には気にしない、相手に合わせる必要は全くありません。そして完全に無視するわけでもなくて、必要最小限の伝達事項とかね、一緒にいる時間を減らす意識を持つということでございます。最終的に気にしないようになればこれ合格でございます。でもそれは簡単なことでないのも知っております。だからこそ自分の気持ちは大切になります。相手から何か話しかけられたらね、はい分かりましたとか言いながらね相槌を打って、気持ちの上では、あくまで深い意味には捉えないようにすればね、これもう大丈夫なんですけれども、これ簡単なことじゃないですよね。簡単じゃないからこそ自分の中の強い気持ちがこれ大切になってまいりますよ。相手があなたの心の多くを占めている状態はこれ普通でないことをね、まず自分自身が理解することが大切でございます。詰まるところ、ご縁を切るのは自分の気持ち次第と言えますからね。この人と一緒にいない方がいいなと直感で感じるならね、それは守護霊がこれまでと同じじゃダメだよ、その人との付き合い方をちゃんと自分で受け止めてね、しっかり考えて付き合いなさいよと教えてくださってるサインかもしれませんよね。ということでね、世の中には違和感を感じるつながりとかご縁というものがございます。このままの付き合い方ではお互いダメになってしまうと判断された場合はね、お互いの成長のためにも別々の道を進むこともね、しっかり視野に入れられるのもこれ一つだと思います。変にお互いに依存し合っていく関係っていうのはこれどっかでね必ずねほころびが出てくるもんと思います。自分でも気づかないネガティブなご縁を築いている時は、意図せずして守護霊からね縁を切れってね教えてくださっていることがございます。そんな自分の直感を信じて次のステージへと進むためにもね、自分の中に強い意志を持って今後の付き合い方を考えていただきたいと思います。
はい、ということでね、今回の話は参考になってあると思われて、そこのあなた、いいね、チャンネル登録、グッドボタンもよろしくお願いいたします。また、コメント欄や公式 LINE のメッセージもお待ち申し上げております。あと、個人的にご祈祷やご相談、ご希望の方は、新庄寺のホームページ、お悩み相談という項目からね、直接メッセージを送っていただければ幸いでございます。あと、ご視聴者様の中でね、私と対面でのご相談をね、お受けくださる方を募集しております。詳細は概要欄をご確認くださいませね。それから魂見合い開運、ただいま絶賛発売中です。全国書店やアマゾン、そしてもちろん新庄寺でもご購入いただけます。サインを書いてあなたの元へご郵送もできますからね。こちらも詳細をご確認くださいませね。それではまた他の動画でお目にかかりましょう。カンちゃん住職でした。